縄文時代ってめちゃくちゃ長いですよね。解説の霧雨マリサです。相沢忠宏さんが見つけた石器って、魔性石器っぽくないですかね。白霊霊夢です。縄文時代が長く続いたのには明確な理由がありますよね。魂魄陽夢です。今回は縄文時代が1万年続いた理由を題材にしたいと思うぜ。縄文時代って信じられないくらいに長く続いたんですよね。縄文時代って1万年を超えていて、弥生時代、古墳時代、飛鳥時代と後に続く全ての時代を合わせても、縄文時代の長さに及ばないんだよね。縄文時代は日本で最も長く続き世界最長とも言える文明の存在があった。縄文時代に日本にあった文明は明らかに世界のどことも違う発展をしており、縄文文明と呼んでも差し支えはないと思うんだけど。縄文時代といえば、縄文土器や縄文人の服装などが注目されることが多いんですけど、今回は縄文時代の長さの秘密を紹介するということで。文明といえばメソポタミア文明、エジプト文明、インダス文明、黄河文明と世界四大文明を想像する人が多いと感じるんだけど、縄文文明を知れば日本にも素晴らしい文明があったことがわかると思う。縄文時代は現時点では、世界最古で最長の文明ですから。過去には縄文人と弥生人は別の民族だと考えられてきたんだけど、現在では縄文人と弥生人はほぼ同じ民族だったと考えられているぜ。昔は縄文顔、弥生顔とか言われていたんだけど、最近の研究だと民族的には変わらないみたいなんだよね。それじゃ、解説の方に行きましょうか。ユーラシアの文明の最初期はどこの国でも旧石器時代から始まるわけだ。石を使って石を割り、石器として使うのが旧石器時代ですよね。世界の多くの国で旧石器時代は、紀元前8000年頃まで続いていたと考えられているぜ。その後に鋭利な刃となった摩耗石器が誕生し、新石器時代に突入するんだけど、ユーラシアの文明は紀元前8000年頃から新石器時代となり、紀元前4000年くらいになると、青銅器の時代に向かったって感じかしら。これが世界の主な国の旧石器時代、新石器時代、青銅器時代の流れだよね。旧石器時代は非定住型の暮らしをするのが普通であり、新石器時代になると工作が行われるようになり、定住も始まるわけだ。でも、日本列島は世界のどの国とも違った文明の歩みを見せるんですよね。日本列島では紀元前1万5000年前までが明確な旧石器時代となり、新石器時代が始まることになる。日本列島では紀元前1万5000年頃からすでに定住化が始まり、縄文時代が始まったって感じかしら。これらを考えると、日本はユーラシアの国々よりも7000年も早く、旧石器時代が終わり定住が始まったことになるぜ。文明の定義は見方によって変わりますが、縄文時代の縄文文明が世界最古の文明にもなるわけです。相沢忠宏さんが関東ローム層から石器を発見している。これが後に岩宿遺跡と呼ばれるようになり、3万年前のものとされているんだよね。相沢さんが発掘した石器は旧石器とされましたが、画像を見る限りでは魔性石器に見えなくもない。画像は相沢忠宏記念館様より拝借しました。相沢忠宏さんが発掘した石器が魔性石器だと認定されれば、日本の新石器時代の幕開けが今よりももっと早まることになる。相沢さんが発見された魔性石器の周辺から土器が見つかっておらず、日本では石器はあるが土器がない時代があったことが分かった。それを考えると相沢さんの発見は世紀の大発見と言えそうなんだけど、相沢忠宏さんの世紀の大発見が縄文文明と言って良いのかは疑問もある。それでも、考えようによっては縄文時代が、さらに早まる古くなる可能性もあるということですよね。縄文時代は1万年以上も続くんだけど、紀元前1000年頃から弥生時代に変わっていくぜ。縄文時代から弥生時代への切り替わりは、水田稲作で区分されるのが普通となります。名馬遺跡では紀元前1000年頃の水田稲作の跡が見つかっており、九州では紀元前1000年頃から弥生時代の足音が響いていたことになる。縄文時代から弥生時代に急激に変わったわけではなく、徐々に稲作が普及するようになり時間をかけて、縄文時代から弥生時代に変わっていったと言える。紀元前1000年からが弥生時代だと考えても、縄文文明は1万4000年も続いたことになり、弥生時代、古墳時代、飛鳥時代、奈良時代と全ての時代を足しても、縄文時代の方が長かったことになるんだけど、
縄文時代は世界最古にして、世界最強の文明でもありますから。ただし、縄文時代と弥生時代の区分を水田稲作に求めてしまうと、北海道で最初に水田稲作が始まったのが、1873年明治6年であり、明治まで北海道は縄文時代だったことになってしまう。北海道では最近まで縄文時代だったと言っても、間違いじゃない部分もあるとは思うんだけど、それでも、時代の区分の仕方の困難さを表しているとは感じますが、世界最古の土器が日本で見つかっているぜ。大台山本遺跡では1万5000年以上前の土器が見つかっており、煮炊きなどに使ったと考えられているんだよね。ただし、縄のような模様がなく大台山本遺跡で、見つかった土器は、無紋土器だと言えるだろう。日本は土器の文明と言ってもよく、模様は入っていませんが、これも縄文文明の一つとして考える人もいるわけだ。世界最古の土器が日本にあるってのも驚きなんですけど、大台山本遺跡に行けば世界最古の土器を見ることができるという話もあり、興味があれば見に行ってみるのも良いかと思いますが、縄文時代に縄文文明があったといっても、広い日本列島で突如として、旧石器時代から新石器時代に変わったわけでもない。大台山本遺跡の土器が紀元前1万4000年くらいに存在し、この時点では日本列島に少数ですが、縄文文明が芽生えていたと考えるべきでしょうね。縄文時代には縄文海進があり、ピーク時とされる紀元前5000年から、紀元前4000年の時点では、完全に大陸と切り離されているぜ。紀元前1000年くらいになると名畑遺跡に、見られるような水田稲作が始まったことは明らかでしょう。紀元前1000年から徐々に弥生時代が始まり、徐々に東に向かって水田稲作が広がりを見せたと考えられているぜ。大和王権発祥の地ともされる大和の地にも、紀元前400年頃には水田稲作があったことが分かったんだよね。これを考えると神武統制の東の地に良い土地があるの話は、東の地にある良質な地を奪ってやろう、とする話にも感じる。神武統制とかは稲作を教えながら当選したって人もいるんだけど、普通に見れば東方を侵略し大和の長曽根彦から、土地を奪ったと見ることができるでしょうね。神武統制が侵略戦争だとか言ってしまうと、一部の人たちからは叱られてしまいそうなんですけど。日本が大和から始まった話に関しては、概要欄に貼っておくので、過去動画を見てください。現時点で考えれば、九州の名畑遺跡から近畿の大和まで、水田稲作が伝わるのに600年以上かかったと言える。かなりのローペースで縄文から弥生に変遷した感じだよね。紀元前100年頃になると青森県にまで水田稲作が到達し、縄文文明は日本列島から消え去るかに思えた。でも、そうはならなかったんですよね。先に述べたように北海道で稲作が始まったのは明治になってからであり、沖縄にも水田稲作は伝わってはいない。稲作文化は海を越えることができなかったわけですから。北海道では縄文文化が続き、沖縄では後期貝塚文化が続くことになるんですよね。ユーラシアの歴史を見るとメソポタミアやインダスでは、紀元前5500年頃に農耕が始まったと考えられており、エジプトのナイル川流域では紀元前5000年頃に農耕が始まったとされているぜ。中国の長江流域では水田稲作はなかったんだけど、紀元前1万年には稲作が始まっていたことがわかっています。これらを考慮すると縄文時代は、想像を超える長期間にわたり、日本列島に君臨したとも言えそうです。ユーラシアと違って、縄文人はなかなか本気になって稲作を始めないわけですから、中国側の記録ではノゴウが中国の南朝に長江した話がある。中国の北方は異民族の王朝があり、南方の中華王朝にはノゴ人の王が長江したってことなんだけど、和王部雄略天皇とする説が有力が南朝の僧に派遣した使者が東は盲人を制すること、55カ国に及んだと述べているぜ。盲人は関東の神津家や下津家にいた人々を指す場合もあるんだけど、恵比氏と同等に扱われることもある。景行天皇の時代に竹の内の宿根は、恵比氏の国である日高見の国を打つように進言したことがあるよね。竹の内の宿根の言葉では日高見の国の者は神を椎のように言い体には入れ墨をして勇敢だと述べて、肥沃な土地を持っていることを理由に討伐するように進めている。
やっぱり、良質な土地を求めて戦争するっていうのは、古代では当たり前になっていますね。エミシの体に入れ墨をしていたというのは、縄文文明の名残だったのではないか？とする説がある。魏志倭人伝を見ると倭人は入れ墨をしていた記述があるよね。縄文時代の遺骨を見ると多くの装飾品と共に葬られており、派手さを好んだと見ることもでき、入れ墨もしていたのではないか？と考えられているぜ。だけど、縄文人が入れ墨をしていたってのは、縄文人の皮膚が残っているわけじゃないから、あくまでも想像になってしまうんだけど。縄文人の骨とされるものは残っていても、縄文人の入れ墨が入った皮膚は残ってはいないわけですから。ただし、大和王権には入れ墨の文化がなかったようであり、どちらかといえば大和王権は弥生時代の風習が強いと言えるのかもしれない。縄文文明の継承者とも言える蝦夷なんだけど、戦いには滅法強かったようで、最終的には大和王権に屈しますが、長い年月を必要としたわけだ。ちなみに、日本書紀に日本側が遣唐使を派遣し、唐の高僧に蝦夷の暮らしを聞かれた話があります。死者は蝦夷は東北に居り五穀は持ってはいないが肉を食べて深い山の中で樹木のもとに住むと述べているぜ。蝦夷であっても五穀は作っていたはずなんだけど、平城京や平安京の人々からしてみれば、肉ばかり食べているといった印象だったって感じかしら。日本側の死者の言葉を見ると、蝦夷はちゃんとした家に住んでいなかったことも述べており、縄文時代の延長とも言うべき縦穴式住居に住んでいたこともわかる。縦穴式住居といえば、縄文時代の代表的な居住地であり、縄文文明のシンボルの一つに思われがちなんだけど、江戸時代になっても住んでいた人がいるんだよね。縦穴式住居は長く日本で使われていたことがわかっていますから。平安京の人々が護衛を雇う場合は、東人を望んだ話があり、蝦夷の人々は肉を多く食べたことでタンパク質をしっかりと摂取し、頑強な肉体に育ったとも考えられているぜ。現在でも山菜を取ったりしている部分は、縄文時代と変わりがないとも言えるんでしょうけど、縄文時代の名残は確実に我々の生活に残っていると言えるでしょうね。縄文時代といえば、縄文文明になるんだけど、縄文文明という言葉に違和感を覚える人も少なくはないはずだ。学校の授業で世界四大文明の言葉を習った人も多くいるでしょうから、文明という言葉は英語のシビリゼーションが元になっており、都市住民を指す言葉でもある。ただし、都市住民でなければ文明ではないのか？といえば、必ずしもそうではありません。黄河文明の行商文化が都市文明なのか？と言われれば、これも違うと思うんだけど、文明の定義を考えると、定住、農耕、都市化だとされることが多い。しかし、生産力が向上し非生産的なものが誕生した時点で、文明が誕生したと見ることもできるはずだ。人々が食べていくためだけに働くわけではなく、生産性の向上により余剰食料が誕生し、専門家が誕生した時点で文明とみなすことができるってことだよね。縄文時代の火炎型土器を見ると、芸術点は極めて高いと感じるんだけど、非生産的な代物でもある。火炎型土器を見ると絶対にあんな形をしていなくても、土器としての役目は果たせるはずですから。縄文時代で食べていくだけで精一杯であれば、火炎型土器のようなものは誕生しなかったと見ることができるよね。文明を定義する上で、農耕、定住は多くの人々が重視するポイントだ。世界四大文明であるメソポタミア文明、エジプト文明、インダス文明、黄河文明は定住し農耕を行っていましたから。それに対し、ユーラシアステップの遊牧民にも文明と呼べるものは存在したんだけど、農耕はしておらず定住もしてはいない。遊牧民はユーラシアのステップ地帯を西へ東へと移動するイメージがありますから。遊牧民といえば文明国に襲いかかる蛮族のイメージが強いかもしれない。司馬遷の史記を読んだりヘロドトスの歴史を読むと、遊牧民は凶暴で襲いかかってくる感じがありますし。しかし、スキタイや郷土を見ても文字がないだけで、装飾品など芸術の域に達しているものを持っていたわけだ。スキタイなんかは農耕スキタイなんてのもいたようではあるんだけど、遊牧民も芸術品は高いように思えるよね。遊牧民の装飾品を見ていると、文字がなくて移住もしていなくても文明って感じがするわけだ。もちろん、中国のような宮殿はないんですけど。日本の縄文文明になると世界でも、
かなり特殊な存在であり定住をしていながらも、農耕は行ってはいない。正確に言えば、縄文時代は農耕が始まっていながらも、縄文人がなかなか農耕を始めなかったのが現状だと言えるんでしょうけど、ただし、縄文人が全く農耕を行っていなかったといえば、そうではなく栗の栽培などは行っていたことは確実だ。三内丸山遺跡とかを調べても、栗の栽培を行っていたのは確実でしょうから。縄文時代の特徴なんだけど、ユーラシアの文明と比べてみても、戦争らしきものが勃発しなかったと言える。もちろん、共同体内でのちょっとした喧嘩や、集落同士の揉め事なんかはあったのかもしれないけど、国同士が争うなどの戦争らしきものは縄文時代にはなかったと考えられていますよね。メソポタミア文明は解放地系であり、シュメール人、アッカド人、アムル人のバビロン第一王朝など、目まぐるしく王朝が入れ替わり戦いの歴史でもあった。古代エジプトでもエジプト人の支配は続いたんだけど、神エジプトと下エジプトの戦いはありましたし、ヒクソスの侵入などもあったよね。黄河文明でも戦いはあり、森林伐採なども加わり、文明の中心地は次第に変わっていったわけだ。縄文文明だけは戦争が行われなかったのではないかと考えられているんだよね。縄文時代にも剣のようなものは見つかってはいるんだけど、重量がありすぎたりもしており、殺傷能力は低かったのではないかとされているぜ。縄文時代の剣らしきものは、殺傷するためじゃなく芸術品の一つではないかとする説もあるくらいで、縄文文明において戦争が行われなかったのは、大陸とは海があり隔離した場所にあったことも大きな要因でしょうね。ユーラシアと隔絶された地域であったために、戦争に巻き込まれなかったってことかしら。縄文時代の日本列島は自然豊かで気候も温暖であり、多くの恵みがあったことがわかっているぜ。でも、自然豊かと温暖な気候による恵みだけでは、縄文時代が1万年以上も続くことはなかったでしょうね。縄文時代には、縄文時代を長く続かせたメカニズムがあったわけだ。縄文時代は資源を効率よく獲得し、食べ物に加工し、将来のための蓄えにする3ステップにより成就されることになる。食料需給が安定することで、長い年月をかけて文明は花開くとも言えるでしょうね。生きていくだけで精一杯であれば、実用的とは言えないものを作ることはしないでしょうから。三内丸山遺跡では石器が鋭利なものに進化したり、効率よく魚を取るための釣り針などが見つかっているぜ。石器の進化や釣り針などは効率よく獣や魚が取れるわけであり、生産性の向上をもたらしたと言えるでしょうね。今までよりも獣や魚が多く取ることができれば、食料の確保は容易になりますから。縄文人の生活を考える上で、貝塚も重要なポイントだ。貝塚といえば、単なる貝のゴミ捨て場のように思うかもしれないんですけど、貝塚って貝を加工した場所ではないかとも考えられていて、全国に2700ほどの貝塚があるとされているぜ。貝は可食部分が少なく、貝だけでは大して栄養は摂取できないんだけどね。縄文人は大量に取った貝を干しておき鍋の出汁として使ったり、保存食として使ったと考えられているぜ。縄文時代では食べ物を加工する技術も発展していったと考えられていますから。貝塚はゴミ捨て場にも見られがちなんだけど、人骨が見つかることも多くあり縄文人のお墓だったのではないかとする説もあるぜ。貝塚は貝の加工工場だったとする説もあれば、お墓とする説もあるということで、鹿児島にある前田遺跡からは、縄文時代の網かごらしきものが見つかっている。前田遺跡の網かごの破片らしきものを見ると、縄文人の器用さもわかるような気がするんですけど。日本は春夏秋冬があり、食料の貯蔵ができないと冬を乗り切るのが大変なわけだ。縄文土器などは加工するための道具としても使うんだけど、貯蔵のためにも使うんだよね。獲得、加工、貯蔵の技術が徐々に進化し、最終的には縄文文明に到達したと考えられているぜ。獲得、加工、貯蔵の3つが揃えば食料の確保は安定しますし、装飾品などに手を回すこともできますから、縄文文明が花開いたんでしょうね。エジプトのピラミッドや日本の古墳など、食料需給が安定しないと、ああいう巨大建造物なども作らないはずですから、食料がない状態で巨大建造物などを作ろうとしても、人間は争って逃亡し食料の確保のために動き出すのが普通だろう。文明が勃興するのと食料は綿密な関係にありそうですね。
縄文時代の共同体内では、五州と再分配で成り立っていたと考えられているぜ。五州と再分配は過去動画でも扱いましたけど、もう一度紹介してみましょうか。五州から見てみましょうか。キルノちゃん、山菜を取ってきたよ。ダイちゃん、いつもありがとう。ここに置いておくね。みんなにも配らなくちゃ。ダイちゃん、魚を取ってきたよ。ありがとう。みんなに配らないといけないから、ここに置いておくね。お互いに物品を送り合うのが五州なんだよね。過去には物々交換が考えられていたんだけど、現在では五州の方が有力な説だ。物々交換っていうのは、同時交換で五州っていうのは、決まった法則に従って時をずらして送り合う感じかしら。山の幸でも何でも、収穫した時から、どんどん劣化してしまうことから、物々交換のために保有していたら腐ってしまう可能性も高い。物々交換だと非生産的ですから。もう一つの方法が分配だと考えられている。分配も見てみましょうか。皆の者、よくぞ頑張ってくれた。取った山菜はすべて長老に預けました。あたいも取った魚は長老に持ってきました。あとはみんなで公平に分配することにしよう。楽しみにしています。長老なり村のリーダーなり決まった人のところに集めておいて、みんなで分配するってことだよね。収穫したものは全部自分のものにしてしまう仕組みであれば、獲物が取れなかったりした時は、餓死してしまうことにもなり生き残ることはできないようにも感じる。他にも体調が悪いとか、仮に出れなくなってしまった時なども不便でしょうね。人間が生き残るためには、助け合いの精神も大事だったと言える。状況にもよるんですけど、助け合いの精神が自分が生き残るためにも必要だったって感じかしら。縄文時代といえば、縦穴式住居が有名なんだけど、縦穴式住居も5人くらいの男性がいればできてしまったと考えられているぜ。そうなると、こないだは自分の家縦穴式住居を作ってくれたから、今度は自分があなたの家の縦穴式住居を作るのを手伝いますよ。って感じだったのかしら。ただし、外部の村共同体との取引は、物々交換だったとも考えられている。さすがに、外部の村だと遠くてもキツモタレツなんてわけにも行きにくいでしょうから。縄文文明の特徴として、ほとんど水田稲作を作っておらず、設備投資をほとんど行っていなかったと言える。水田稲作のためのため池を作ったり用水路を作るなんてのは、将来のための仕事であり投資だからね。縄文時代はほとんど設備投資を行わなかったことで、生産性が低い状態が長く続いたわけだ。低生産性の生活をモデルにしていると、やっぱり気候変動や土壌の変化などに対応できず飢餓に陥ることもあったでしょうね。縄文時代の特徴として離乳食がなかったことで、人口が伸びなかったわけだ。過去動画でも扱ったんだけど、離乳食がないと女性は4年に1人くらいしか子供を産めないんだよね。女性は母乳が出ている間は妊娠しないようになっているわけですから。現在だと女性は毎年、出産することも可能なんだけど、弥生時代になると、日本列島でも灌漑設備を積極的に建設されるなど、生産性が劇的に上がっている。さらに、穀物からは離乳食が作れることで、女性は毎年のように出産することも可能となったわけだ。水田稲作という高生産モデルにより、人口が爆発的に増えたことは間違いないでしょうね。ただし、水田稲作といっても万能ではなく、天候不順などによるリスクは抱えており、土地や水資源の問題もあり戦争にまで発展することもある。争いっていうのは生き残るために起きるのが普通であり、食料不足っていうのは典型でしょうね。人口が増えれば増えるほど、それに応じて食料も必要になるわけですから。縄文文明の場合は食品で考えても陸上動物60種類、魚類70種類、貝類350種類を数えている。縄文カレンダーを見ればわかりますが、縄文人は多様な食生活を実現し、栄養を安定的に摂取することができていたんだよね。それでいて、離乳食がなく人口が増えなかったことで、戦争が起きなかったとも考えられているんですけど。人口が少ないと少ないなりのメリットもあるって感じかしら。この図は社会実情データ図録様から拝借したんだけど、縄文時代はピーク時でも日本列島の人口は26万人程度であり、弥生時代に入ると一気に増えていることがわかる。さらに、
時代が進むにつれ人口が伸び、近代に入ると爆発的に増えていることがわかるよね。水田稲作と穀物が人口を爆発的に増やしたと言えそうですね。過去には穀物の奴隷なんて動画も作っている。人間は穀物を守るための警備をしたり、育てるために肥料をまくなど食物の栄養摂取を手伝うなど、ある意味、穀物の奴隷になってしまったって動画なんですけど。見方によっては、確かに人間は穀物を育てるために働く奴隷と見ることもできますから。現在から1万9000年前に海面の上昇が始まり、日本列島は大陸から切り離されたと考えられている。縄文海進は紀元前4000年頃まで続き、海面は100メートルも上昇することになったんだよね。1年では1センチほどしか変わりませんが、長い年月をかけて徐々に海面が上がっていったんですけど。現在の日本列島はピーク時から海面が5メートルほど下がっており、これにより平野部ができている部分もある。縄文海進の時は、日本はもちろん縄文時代であり、農耕はほぼ行っていなかったと考えられているぜ。仮に日本の平野部で水田稲作が行われていたら、縄文海進により平野での農耕が行われなくなり、倭国大乱とは比べ物にならないほどの大規模な戦いが、起きていた可能性もあるんじゃないかしら。平野部がなくなり稲作ができなくなり、人口が多く食料が不足すれば、人々は争って食料を求めるはずですし。縄文海進の時代の日本列島は縄文時代であり、海面が上昇しても縄文人は山野部に移動すれば良いだけで、大規模な被害は受けなかったと考えられているぜ。縄文海進なんていう自然の出来事は本人の努力ではどうにもならないですし、日本列島が縄文時代で良かった面でもありますよね。弥生時代のようなため池などの灌漑設備を持っていれば、縄文海進により大打撃を受けていたはずだけど、縄文文明の特性として優れていた部分により救われたのが大きいと言えるでしょうね。土地に依存した農耕文明であれば、縄文海進に対応できず大混乱に陥った可能性が指摘されているぜ。縄文時代には機械カルデラが暴れた話もあるんですけど、そちらはまた別でやりたいと考えております。まとめると、縄文時代が1万年もの長きにわたり続いたのは、次の理由が考えられる。霊夢さんが読み上げてくれます。共同体により生産と分配ができていた。離乳食がなく人口が増えなかった。生産性の向上意識が薄く大きな投資を行わなかった。カロリー摂取源の多様化縄文カレンダーを見ればわかる。村と村の交易があった。土地や水などの利権が発生しなかった。縄文時代を見ていると、長く続くには理由があることがわかったのではないだろうか。でも、これを見ると日本って極東とも呼ばれユーラシアの端にあるのに、恵まれていたってのがあるよね。ただし、日本人の祖先が日本列島にたどり着く前には、それなりの犠牲があったと思う。日本人と遺伝子的に近いのはチベットのあたりだとか、バイカル湖周辺だと言われているよね。日本とチベットを比べてみると、かなり離れているのがわかる。でも、チベットと日本の間にも同じ民族はいたはずだと思うんですけど。多分なんだけど、チベットと日本の間にも日本人の原型の民族がいたとは感じるんだけど、戦争に負けるなどして滅ぼされてしまったように感じるぜ。人類はアフリカに起源があり、日本人の祖先はチベットまで行き、さらに東を目指し途中で居住した人もいるんだけど、結局はユーラシアの民族間の争いで滅んでしまったと見ることもできるよね。そうした中で、日本人の祖先がたどり着いたのが日本列島であり、世界の楽園だったのかもしれない。このあたりは、壮大な話なので、真実は不明な部分が多いんですけど。それでも、縄文時代を見るとわかるように、長く続くには、それなりの理由があることがわかると思う。偶然に見えても、実は必然だったとかは歴史を詳細に見ると感じることも多いですから。縄文人が海洋民族だった話などもしていければなと感じております。縄文人って丸木舟を使って日本列島の周りをぐるぐると回っていたわけですから。朝鮮半島にまで縄文人が上陸して村を形成した話までありますからね。魏志倭人伝を見ても縄文人の子孫とも言える倭人が朝鮮半島の南部にいたことが記録されている。そのあたりもだんだんとやっていくということで、今回から AI の画像も入れてみました。AI で描いたイラストがどれなのかは分かったのかは不明ですが、AI の画像も使っていきたいと考えております。それじゃ、
今回はこの辺で終わりにしておきたいと思います。この動画が面白かったらチャンネル登録と概要欄から、ブログなども見てくれましたら嬉しく思います。それを励みとし動画作成を頑張ります。最後までご視聴ありがとうございました。次回もよろしくです。